解説担当のゆっくりヨウムダーミョン。聞き役兼ツッコミ担当のゆっくりマリサだぜ。同じくゆっくりレイムです。皆さんよろしくね。今回の約束はいかだミョン。わかったぜ。ほうほう。そして今回の作品はこれだミョン。後人者の雲の群像帰らざる撃墜王物語、著者は高木はじめ、だミョン。カバー、扉、本書絵は頼光隆だね。おお。後人者から1983年12月16日初版刊行だね。構成はいかだミョン。雲の群像本田に悲壮の戦士。ラバウル空島月若き撃墜王列伝。空の男ある撃墜王の死。後書き。これも古い本の聖火字がめっちゃ小さい。その上、紙質が良くないので、写真が荒い。イラストはなんかそれっぽくていいよ。ただ、やっぱり字が小さく見える。でも、意外に読みやすかったね。そうなんだ。やっぱ古い本は仕方ないのかね。本書は著者の高木はじめが当事者目線で書いたり、インタビューから書き起こしたものだね。著者の経歴はよくわからなかったんだけど、結構坂井三郎さんのインタビューとかで絡んでくる人だね。これは別の本の写真だね。この右側の人が著者の高木はじめだよ。ちなみに左側は坂井三郎だね。大泉洋。違う違う。でも似てるよね。思ったけどね。さて、本書だけど、雲の群像本田に悲壮の戦士、では。坂井三郎からのインタビューで彼の記憶から本田に悲壮の姿を描いているね。本田は坂井の2番機として従っていて、坂井はすごく可愛がっていたが、ある日彼は別の部隊に同行を要望され、そして帰ってこなかった。この本田に悲壮の姿を生き生きと描いている良作だと思うよ。次の、ラバウル空島月若き撃墜王列伝、だけど、これはカメラマンの吉田はじめの目線で描いているね。彼が写真を撮ると2、3日すると未帰還になるというのでしばらく撮影禁止になったらしい。当たり前だけど、そんなのは単なる偶然で、むしろ過剰な任務による。過労などが原因なんだけど、現場では験担ぎも重要なので仕方なく従った。そんなことをあざ笑うように西沢一比僧が自分を撮ってくれという。しっかり撮影したが彼はこれからもしばらくは生きていたので、所詮ジンクスということが証明された。そんな西沢一比僧の思い出が語られているよ。このカメラマンの吉田はじめはよくよく見ると当時の写真提供で、結構よく見る名前なんだよね。あまり意識していなかったけど、すごく貴重な写真もあるよ。あ、そんなすごい人だったんだね。うん。最後の空の男ある撃墜王の死は珍しく陸軍航空隊の黒い隊を主役にしているね。彼はあの加藤はやぶさ戦闘隊で有名な飛行第64戦隊にも所属しているね。上記は機431式戦闘機はやぶさと機442式探査戦闘機小機だね。陸軍航空隊を主役にしているのは珍しいね。確かに少ないよね。だよな。読んでいると結構後悔しているシーンが多くて、ああなんでこんな失敗を、とか、あの時こうしていれば、とか、そんなシーン多いね。どうしても戦争をしていれば、わずかなミスで、亡くなる人がいるからね。仕方ないとはいえ、後悔することもあるよな。だよねー。少し脱線するけど、やたら評価の低い陸軍機だけど、私はそうは思っていないよ。なんで？海軍の冷戦は20ミリ砲を積んでいるので、先見の明がある。陸軍は 7.7 ミリや 12.7 ミリの小口径しかない、って聞くけど、うんうん。実は海軍のパイロットからは20ミリは不要だったんだよね。え？大型機相手は確かに20ミリが喜ばれるんだけど、戦闘機相手だと使えないって意見が記録されているね。そうなんだ。なんでなの？うん、まずね。弾が詰まる。あらら。そして弾道挺進性が良くない。というと？弾道が山なりになって当たらないんだよ。さらに冷戦って 7.7 ミリと20ミリの2種類が積んであるので、余計当たらない。あらら。さらに弾が少ない。どれくらいなの？1丁あたり初期で50発。後期で200発。7.7 ミリは700発あったとのことなので、上手いパイロットは最初に20ミリを適当に撃って機体を軽くしてから、7.7 ミリでサクッと落としたらしいよ。そうなんだ。人によるだろうけど、スピットファイアみたいな多重が羨ましいって意見もあったね。で、話は戻るけど、海軍はパイロットの意見を聞きすぎるんだよ。そのため、冷戦は頻繁に小改造をさせられて、設計者の堀越さんはかかりっきりだったみたいね。ああ、過労とは聞いたな。軍人に殴られたとかも聞いたね。逆に陸軍はあまりそのあたり言わなかったみたいだね。ある程度方針を出してから設計側に任せたみたいだよ。なので、のびのびと設計できたって意見があるね。ちょっと脱線したけどそんな感じで珍しいなって思ったよ。なるほどね。前半の2つと後半の1つは趣が違うので、本来は別の作品を合わせたのかも、と思ったよ。特に前半の2つは切ないんだよね。ちょっと、グッとくるものがあるよ。ああ、そういうのはどうしてもな。一生懸命生きた人たちの記憶として読んでほしいよ。
最後になりますが、戦争では多くの方が亡くなられます。そこには正義も悪もありません。どちらにも信念があり、理由があります。そういうわけで、お亡くなりになられたすべての方々に敬意を表します。一同敬礼。敬礼。ということで今回は以上となります。まだまだ不慣れなところがありますが、チャンネル登録、いいね、コメントをいただければ幸いです。それでは、皆様、まったねThank you.